ポイントですね。その中から入るためにこの左手でこのビート拍を取ることによって脳の中でうまくリンクされて言葉、右脳を通ったバイパスが出来上がっていく。こんなこの理解って書いてあるところ、ここが言語を理解する場所ですけども、それとこの発話って書いてあるところ、そこを結びつける太い、神経繊維の束です。はい、この訓練前に比べて訓練後の方がですね、急増殖っていうのは太くなっている。はっきりしていますね。ということは情報を伝えるその経路がよりスムーズにいくようになった、太くなった、そういうことですね。そうですね、柔軟に対応していますよね。その症状が出てしまってすぐ後、急性期の患者さんに効果が高く見られるということでしょうか。そうとも限らないです。ギョウさんのように急性期でやってももちろん効果はあると思いますけれども、慢性期の方でも効果は多いみたいですね。来てくれたの？この1の写真は2、3、4の患者さんに比べて赤くなっているところが見当たらないです。そうです。訓練後には来てくれたんですか？ありがとう。ただしこの言語機能自体はこの患者さんが一番良くなっててですね。そうですか。ですからこの患者さんこの訓練を